こんにちは。寒いですね。じゃあ、令和するしを行ってみましょうか。今日はね、お昼にこの令和するしをドライブしてるんですけども、ちょっとね、ダイレックスの方に行ってみようかと思うんですよ。ダイレックスってのは、まあ、スーパーなのかな、 A to Z スーパーって言って、 A to Z って言ってのはそこでね、家電でも衣類でも日用大工でも何でも揃うってやつなんですけども、そうですね、ホームセンターとドラッグストアとスーパーとなんやかんやかまずごぜんだってなとこですね。でしかも安いんですよ。で安くて、まあ質はね、いいのと悪いのといろいろあると思いますけども、なんかその私ね、あのやっぱりこうスーパーとかそういったショッピングセンターでね、ウィンドウショッピングするの好きなんですよね。でウィンドウショッピングをすると結局買ってしまうってことにもなるんですけども、まあささやかなもんですからね。今日もお昼の今11時15分昼前のひとときをね、ランチを探しにっていうか、ランチって言っても私は自炊をするんですけども、今日の夜はあのお鍋をした残りに、まあ、うどんでも入れて食べようかなっていうふうにね、目論んでるわけですけども、お昼はどうしようかなと、あのこの前ね、カープ印の美味しい焼きそばをやってみたんですけども、むちゃくちゃ美味しかった。あの焼きそばも19円のやつでもいいんですけども、やっぱりね、価格が10円20円違うだけで全然違いますね。食感とかね、それから麺のほぐれ方とか、噛み応えとかね。だから私はこれから58円するんですけども、あのカープのあの焼きそばをね、買いたいなと思いますね、これからも。いやだからね、なんかこうささやかな喜びっていうんですか、あの食材をこうスーパーに買いに行って10円20円違うのはなんでかなみたいなところにもね、喜びを感じていきたいなと思いますね。はい、それではね、今ちょっと混んでるみたいですけども、構わず行きましょうか。まあセルシオね、本当パンクが何でもなくて良かったです。でも用心しながら、これからもあの運転するたんびにそのタイヤの気圧を月に1回ぐらいはね、見てもらった方がいいですね。今まで本当放置してたんで、それが良くなかったんだと思う。あの気圧とか見てもらうと、あ、タイヤちょっと傷んでますよみたいなアドバイスくれるんで、あれもね、ちょっとね、綱引きみたいな感じがあって、あの要するにガソリンスタンドのサービスマンも営業しなくちゃいけないんですよね、だからちょっと早めにタイヤとかバッテリーの交換進めるんですよ。でもユーザーの方も、あ、来た来た、ちょっと早めに進めに来やがってって思うんじゃなくって、あ、確かに変えないといけないよねっていうこととか、自分でチェックしてね、見とかないといけないですよね。もちろんバッテリーチェックは多分あんまり家にないんで、バッテリーの電圧を見て、あの、いろいろと考えたりとかしないといけないですし、バッテリーの電圧もセカンドオピニオンとかサードオピニオンを受けるぐらいでちょうどよくって、朝昼晩で天気によってもあのバッテリーチェッカーのその寿命によってもね、チェッカーするその機械が傷んでたりとか新品だったりによってもあの出る数字って変わってくるんですよ、でサービスマンの方はあのどっちかっていうと交換の必要がないよっていうような数字が出たやつをくちゃくちゃって丸めて、もう一回測って少しでも交換が必要ですよみたいなゲージが出るまで待つ人もいるんですよ、でもだからといってそういう目でね、ユーザーがいつも見るんじゃなくって、素直に、あ、そろそろもう変えてないからねっていう風に見るのも大事です。例えばバッテリーなんですけども、やっぱり利用頻度とかにもよりますけども、だいたい3年ぐらいで寿命が来るって言われてるんですよ。もちろんこれはメーカーの推奨しているってことなんですけども、まあ5年ぐらいね、バッテリー使ったらもう変えてもいいかなみたいな、でも10年してもバッテリー変えない方もいるんですよ。それはちょっとやりすぎだろうと私も思います。確かにバッテリーってあのエンジンかけるときにちょっとだけ動けばいいって言えばいいんですけども、最近のね、車ってのは電装設備も整ってますから、カーナビを毎回かけたりとかね、やっぱそうするとバッテリーもちょっと傷んでくるわけですよね。そういうことも気をつけながら、車っていうのはね、見ていかなくちゃね。健康診断普段しないでしょ、運行前点検とかね。そういうことが、まあ、言ってみれば放置された状態で乗ってるわけですからね。車車庫に入れて降りますと、それで終わりでしょ。もうボンネット開けたりとかして見ないわけですよ。で運行前にチェックするかって言ったらしないですしね、まあ、そうなってくると、なんていうのかな、あの結構使い方としては乱暴になってくるんですよね。で、一応ね、あのガソリンスタンドのサービスマンとかそういった車関係の、 あの
ピットにお勤めの方とか工場にお勤めの方っていうのは少しでも車をいい状態にしておきたいから、あのやっぱり一手間前とか二手間前に、一歩前二歩前に交換を進めるんですよ。それは商売のためでもあるんだけども、ユーザーの利用頻度がわからないじゃないですか、まだまだいいかなと思って見過ごしていたけども、たまたま車のユーザーさんがその後ね長期のドライブに出かけるみたいなことがあると、やっぱりトラブルに巻き込まれる可能性高いわけですよ。で、旅先でトラブっちゃったら、やっぱりねその旅も面白くなくなる、台無しになることもあるし、コストもかかるし時間も余計にかかるわけですから、そこまで考えていただいて、必要最小限のうちにっていう感じですかね。やっぱ車もトラブルを抱えたまま走るとそのトラブルがどんどん大きくなりますからね。だったら小さな塞げそうな穴のうちに塞いでおいて、転ばぬ先の杖っていうのが一番いいわけですよ。まあ、特にタイヤなんてね、ハンドル取られて大きな事故につながったりしますからね。はい、というところでダイレックスもうちょっとで着きますんで、とりあえずの録画は、令和セルシオはこのぐらいかな。皆さんもね、素敵な人生を歩むときに、車っていうのは時に大切なパートナーになると思うんですけども、今私がお話したことっていうのは何も車に限ったことではないんですよ。あらゆるものに対してやっぱり自分の愛情をかけていくっていうかね、なんかまるで人格があるかのように扱っていってもいいんではなかろうかという話でございました。余計なおせっかいではありますけどね。でもあれですよね、日本人はっていう枕言葉つきますけども、特に物をねなんかその擬人化するんですよ、必要以上に。そういうのってよくあるかなと思うんですね。よし、じゃあダイレックスここです。はい、安全運転しながら到着することができました。こっちに来ないかもしれない。よし、はい、到着。なんかカツ屋でねとんかつ食べたいですね、たまにはね。どこに止めようかな。お、赤いセルシオだ。あ、違う、あれはレクサスだな。駐車場ってできればね端っこに止めたいんですよね。端っこ端っこ、そのためには多少遠くてもねそっちの方がいいっていうのが、車の横幅がありますんで、ドアをね思い切って開けたいわけですよ、私としては。うん、ここならいいだろうな。バーンと開けたいんですよ、降りる時とか特にね。はい、 OK かな。もう一切り返したいんですけどもね、ゆるゆると私の目の前を走る高齢ドライバーさんがいらっしゃいます。お、この人とかもう運転した方がいいんじゃないかな。ね、多くの人巻き込めますからね。はい、じゃあ以上です。ダイレックス行ってきます。どうもお疲れ様です。ダイレックスの買い物終わりまして、2300円くらいかな、買ったのは。そのうちね、払わなくてもいいような消費税なんていうバカな税金が1割あるわけですけどね、大体ね。あのレシートに、あの消費税 10% これこれって書いてあるでしょ。あれが全くのプロパガンダで嘘なんですよね。そんなね、会計の 10% がそのまんま税金になってるわけないですよね。まあ、そもそもね、消費税ってのは一般財源ですから、そのお金が何にどう使われていたかっていうのはもう探りようがないわけですよ。消費税を社会保障の財源にするっていうことならば、まあ、税金がね保険になるっていうのはおかしな話なんですけども、まあでも本当にそうなるんだったら特別会計に組み入れるべきでしょうね。結局消費税ってのが、あの取られる立場と消費税で儲ける立場っていう風な対立構造になってるわけですよ、二項対立に。
ね、その最たるものが還付金ですからね。で、海外にお客さんを持ってる人っていうのはね、ほんと限られてますから、だからそういう人たちの利権とセットになっているわけなんですよ。で、大多数の海外に商品を売らない人から分取って、そういった上がりに分け合ってるっていうのがその構図ですからね。まあ、これが分かったところで、この構図は変わらないんでしょうけどね。自民党が全てをダメにしたわけですよ。もちろん自民党がいたからね、日本が成り立った時代もあったんですけども、そもそも賞味期限が過ぎたんでしょう、自民党の。はい、というところでね、今日の夕食が決まりました。昨日のお鍋の残りにうどんを入れて、それがメインディッシュ。それに加えて唐揚げとカニクリームコロッケみたいなのをね、ちょっと添えてみようかなと。さらにサラダとトマトですか、これをつけて、まあコンプリートって感じじゃないですか。まあ、なかなかいいイメージですよ。まあ、鍋でね、野菜がしっかり取れてますので、サラダをつける必要はないんですけども、一応マカロニサラダからね、ちょっと残ってますんで、それをまあ、色目につけてみようかなってところです。大体食卓って、華やかにしたいわけですよ。茶色一色とかじゃなくてね、華やかに。どうやって華やかにするかっていうと、青物でパーッとね、レタスとかキャベツがこう彩りを作って、そこにコントラストで赤いプチトマトみたいなのが添えられてるみたいな形がいいんじゃないですか。だからトマトから栄養素を取るっていうよりも、彩りをね、食卓にちょっと出したいなと。食卓のメニューっていうのも一つの私デザインだと思ってますんで、食べる前に綺麗に見えるっていうのがね、大事だと思ってるんですよ。ですんで、器とかテーブルとかにもね、こだわりたいですし、出せばいいと思うんじゃないと。だから惣菜を買ってきてもパックを開けて入って出すってことはしなくって、きちんとお皿に盛り付けたりとかね。で、その盛り付けたものも野菜で枕作ったりとか、ちょっと色目にね、添え木をしたり、要するに端紙とかをつけたりとかね、キュウリをこう飾り包丁入れてこうちょっとした飾りにしてつけてみたりとかね、やっぱ食にはちょっとこう驚きが必要なのかなとかね、感動とかね、癒しとかね、満腹になるためだけに食事をしてるわけじゃないですからね、でもそこに精神的な回復ってのもあるのかなと思うんですよ。だからその調理とか食卓ってのは、それを司る人によって大きく変わるのかなと思うんですよ。で、私はやっぱりね、ただ出しましたよっていうのはものすごくこう知恵を感じないわけですよ。その今まで人生をサボってきたんだろうなっていうふうに思っちゃうんですよね。別に見下すわけじゃないんですけども、これでいいんだろうかとかね、思うんですよね。要するに飲食店に行ったら、見ず知らずの人にね、素敵な盛り付けで出してくれるわけじゃないですか。家族ってのはもっともっと大事な存在ですから、だからそうあるべきかなと思うんですよ。その500円とか1000円で食べれるような食卓に負けないようなね、まあ、最高のプレゼンテーションをしておきたいなと思います。それを毎回意識して毎回することによって、そういった食卓の陳列技術とかね、盛り付け技術とかも変わってくるのかな。そしたらもう元々の買い物から変わってきますよね。何かこの野菜を買う時でも、どういう風に包丁を入れようかなとかね、どのタイミングで鍋に入れようかなとか、焼こうかな煮ようかなとかで、何分の1を使って何分の1は保管しようかなっていう風に、買い物の時にもうすでにこう何食分かをイメージするわけですよ。でそうなってくると、冷蔵庫に残ってるものもちゃんと計算しないといけないですし、まあ、そもそもね、冷蔵庫に物は残さないですけど、私はね、残りそうになったらチャーハンとか味噌汁ってものに入れて端材をなくしていくっていう作業をする。まあそんなとこですかね。やっぱりね、魚を扱ってるとね、魚の端材って出るんですよ。でそれで海鮮丼作ってみたりとか、鉄火巻きを作ってみたりとかね、ネギトロみたいなのを作ってみたりとかできますからね。まあそうやって全ての食材歯切れのところまでね、美味しく食べるっていうのが、まあなんていうの、おもてなしなのかなというふうに思うんですよね。まあ、だからね、冷蔵庫じゃないや、冷蔵庫も残り物ないし、台所か、台所のシンクもいつも綺麗だと思うんですよ。魚もきちんとこうね、丸で買ってきたやつを
下ろしたりとか中骨抜いたりとかしても捨てるところほとんどないように、あのアジの骨っていうのは細かく砕いて塩をまぶしてふりかけとかにするんですよ。で美味しいですからね、そのふりかけが。で細かく潰して、その潰し方が甘いと歯に引っかかって不快になるんで、ちゃんとすりこぎでやったりとかね、まあ、そういった作業一つずつがなんかこうこのふりかけなりね、端材で集めた海鮮丼などを食べていただく方の、なんか全てになっていくんだなぁと、お腹に入っていくんだなぁと思うと、やっぱりね、美味しく食べてもらうと、感動もひとしおですよね。あ、それが調味料はほとんど使わないですね。調味料は、マヨネーズとケチャップはあるんですよ。でもそれ使うかって言ったらほとんど使わないですね。使わなくていいように、素材の味を引き立てるように、でわざとこう焦げ目をつけてね、それを調味料みたいにするとか、だから使うにしてもその塩でしょうね、塩とか胡椒がメインで、まあ、本当になんかこう液体はほとんど使わないですね。ドレッシングなんてのもうちにはないですから、そもそもドレッシングが必要な何サラダでしょ、主にそんなもん作らないですよね。ドレッシングがいらないようにこうちゃんと味のするようなものをこう組み合わせて、まさにね、あの野菜の素材としてのこう組み合わせハーモニーが成り立つようにしていこうかなっていうふうに思うんですよ。あとはあの箸休めのためのサラダっていう考え方もある、野菜って考え方もあって、あの味の濃いものをね食べながらそのサラダでちょっとね口を整えるみたいな感じですか。やっぱりどれもこれも強い味がするものだとこれはこれで食べにくいですか。あ、ちなみにうちはねご飯がないんですよ。ご飯はほとんど炊かないんですよ。カレーとかあの残った食材を潰すためのチャーハンにするときぐらいに出てきて、あとほとんどその白ご飯っていうのは出てこないですね。まあ白ご飯はお寿司の時に食べるぐらいかなというところでうちに着きました。はい、それでは今日は以上です。ありがとうございました。